海中を悠々と泳ぐコブダイ。新潟では佐渡の岩場に生息しています。オスのコブダイは体長が50センチから100センチ。メスはコブを持たず、オスに比べて随分と小ぶりです。まず最初、幼魚からこう育っていって成熟した時にはみんなメスなんですよ。でその中の一番大きいのがさらに大きく育ってオスになって大きく育つ。群れで最も大きな個体がメスからオスに性転換。群れの中で唯一のオスは複数のメスを独占することができるのです。一番大きなオスが何かの原因でいなくなってしまったら、次に大きなものがまたオスになる。コブは群れを形成するオスのシンボルですが、骨格標本にコブは見当たりません。コブの部分ってこうブヨブヨしてて、骨が出っ張ってるわけじゃないんですね。頭の骨は普通の魚と変わらないような形なんですけど、大きな顎や鋭い牙もコブダイの特徴です。野生のコブダイは貝を噛み砕いて食べます。佐渡のコブダイが非常に有名になりましたけれども、新潟の魚、代表する魚としてぜひコブダイ観察していただければなと思います。